パイダーバース好きやったらこいつは絶対欲しいな。Hey guys! アナゴメモリーです。今回紹介するのはこちら。スパイダーマン2099。めちゃくちゃかっこよくないですか？いろんなスパイダーマンいるけど、結構僕このカラーリングが大好きで、めちゃくちゃかっこいいキャラだと思ってるんですよ。アース67。君は何者だ？いやだから今言ったでしょ、未来から来ました。よくも人を指さしたな。だってそっちが先に。感じ悪いな。そっちでしょ感じ悪いの。では早速、どのようなデザインなのか一緒に見ていきましょう。Let's go!